5分でわかる、信山城の戦い。3、久秀が反旗を翻した情報は信長の元に届きます。久秀を殺したくない信長は、堺の代官を久秀の説得に向かわせました。ですが説得失敗。9月29日、信長は織田信忠を大将とする軍勢を信山城に向かわせました。その数3万。信忠の他に純慶、明智光秀、細川藤孝などそうそうたるメンツです。さらに後ほど羽柴秀吉、庭長秀の対合計1万も向かう予定でした。彼らは純慶の居城筒井城に集まった後、法隆寺に向かいそこに陣を構えます。主力は信山城を取り囲みつつ、別動隊は片岡城に向かいました。